猫は。ワンちゃん、猫ちゃんと仲良く暮らすための30分番組、猫ワン。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りします。今日は愛媛県動物愛護センターで行われたドッグトレーナー体験教室をレポート。犬の訓練士さんはどんなお仕事？どうやってしつけるの？犬を飼いたい人、飼ってる人必見の30分です。猫ワンを応援しています。猫ワン。もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったら、すぐに警察と保健所、愛媛県動物愛護センターすべてに連絡してください。写真を持っていくと確実です。保健所に収容されると1週間から2週間で殺処分になってしまうケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと首輪がちぎれても大丈夫です。今治市古国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。やってきたのは愛媛県動物愛護センター。今日はドッグトレーナー入門教室があるんだけど、お、皆さん集まってますね。体験の前に大事なお話。どんなお話が聞けるのかな。皆さん、お家でワンちゃんを飼ってる方いらっしゃいますか。何飼われてますか。雑種です。ミックス犬、はい、何歳ですか。4ヶ月くらい。あ、まだちっちゃい。一番可愛い時期です。ドッグトレーナーの仕事ってということで、ドッグトレーナーにはどんな種類があるのかお話しさせていただきたいと思います。まず災害救助犬訓練士、聴導犬訓練士、盲導犬訓練士、介助犬訓練士、警察犬訓練士、家庭犬訓練士があります。私たちケアドッグ協会の訓練士は家庭犬訓練士として活動しています。犬が人間と一緒に生きていくための基本的なルール、例えば呼んだら戻ってくるといったことを教えたり、家庭で起きている決められた場所以外でトイレをしてしまったり、お客さんが来た時に吠えてしまったりするというような問題行動をさせないように、トイレをしていい場所を教えたり、いつどこで吠えいいのか、吠えたらいけないのかというのを教えることが中心となります。またワンちゃんと飼い主さんが楽しく暮らせるように、いい関係を作るためにワンちゃんだけではなく飼い主さんにアドバイスするのも大切な仕事の一つです。今日はドッグトレーナー体験教室ということで、実際にどんな教室になるんでしょうか。メモさん、はい、ですね、まずワンちゃんの習性とか、性格とあのお話をしたり、もうまずワンちゃんとの接し方について学んでもらおうと思います。はあ、そういうことが一番大事やぜっていうことですね。そうですね、ちゃんとした接し方をしないとやっぱりワンちゃんも怖がってしまうし、人からしてもワンちゃんが怖い存在になってしまうので、そうならないようにしてもらいたいなと思います。なるほど。じゃあ犬の訓練士さんになりたいっていう人だけじゃなくって、普段の飼い主さん、あるいは飼いたいなと思ってどんなもんだろうと思ってる人にもぴったりの教室なんですね。はい、はい、そうなります。ドッグトレーナーってズバリどんなお仕事なんですか。そうですね、ワンちゃんにのしつけをするのはもちろんなんですけど、ワンちゃんと飼い主さんの関係をより良いものにするためにアドバイスさせていただくお仕事になります。ワンちゃんと飼い主さんのより良い関係の、まあ、キューピッド役というか。そうですね、はい、そうなります。今日どんなことをあの参加者にお伝えしたいですか。
そうですね、もう犬との正しい接し方を学んでもらって、今ワンちゃんを飼える人、これから飼う人にもワンちゃんのコミュニケーションの取り方を学んでもらって、もうちゃんと最初から最後まで修正使用していただけるようにしていただきたいなと思います。ハーミングシグナルって皆さん聞いたことありますか？ハーミングとは落ち着くという意味で、シグナルは合図という意味です。つまりハーミングシグナルはワンちゃんが出す自分や相手を落ち着かせようという時に出す仕草になります。まずあくびをする。あくびは自分や相手を落ち着かせるときに出す仕草です。私たちも実際にトレーニングをする前に、ワンちゃんの前で緊張しているワンちゃんの前から目の前の大きなあくびをしたりすることもあります。またただ眠くてあくびをしているときもあるので、そこはちょっと注意して見てあげてください。続いて体をブルブル震わせる。これはですね、ワンちゃんが自分で体に感じている緊張やストレスを取り除こうと体を大きくブルブル震わせます。続いて顔を背ける。嫌なことを拒否するときに出る行動です。続いて物の影に隠れる。花火とか雷の大きな音が苦手なワンちゃんも多いと思います。で、狭い場所に行くことによってワンちゃん自身の気持ちを落ち着かせています。続いて鼻を舐める。鼻とか唇をペロッと舐めるワンちゃん見たことありますかね。緊張している自分をペロッと舐めて落ち着こうという仕草になります。猫は散歩の時はリードを外さないようにしましょう。伸びるリードも犬嫌いの人にとっては恐怖です。糞は持ち帰り、尿もペットシーツで吸い取ったり水を流したりして人に迷惑をかけないようにしましょう。松山市東のディスカウントドラッグコスモス東の店斜め前村上犬猫病院は猫ワンを応援しています。ただいま。お家古くなっちゃったね。そうだ、ちょっと待っててね。なんだこの行列。ケース平岡工業。日本ケアドッグ協会はワンちゃんと飼い主さんの絆づくりをお手伝いします。ケアドッグ幼稚園、トレーニングや遊びなど楽しく過ごします。ケアドッグスクール。基本的なルールからハイレベルまで個性に合わせてトレーニングします。無駄吠え、トイレのしつけなど何でもご相談ください。日本ケアドッグ協会。猫は皆さん、ワンちゃんと道端で会った時に思いっきり目の前から行ったりしてないですか？大丈夫ですか？ワンちゃんはもう知らない人からいきなり抱きつかれたりするのも嫌ですし、知らない人がいきなりわーっと来て触られるの皆さんも嫌ですよね。皆さんも道を歩いて知らない人からいきなり抱きつかれたり、なんで頭撫でられたりしたくないですよね。ワンちゃんも同じ気持ちです。なのでこれからちょっと正しい挨拶の仕方を学んでもらおうと思います。まず正しくない挨拶から。1、ワンちゃんに覆いかぶさるような姿勢で手を突き出さないようにしてください。ワンちゃんの目線から見ると人ってめっちゃ大きく見えます。一回お家に帰って試してもらいたいんですけど、一人うつ伏せになってもらって、その横でもう一人誰かに、その横でジタバタと駆け足をしてもらってみてください。めちゃくちゃ怖いです。それがもうワンちゃんの視線となるので、もうワンちゃんのそばでは駆け足とかをしないようにしてあげてください。ワンちゃんからするともう人の手もめちゃくちゃ大きく見えます。特にチワワちゃんとかトイプードルちゃんだと簡単に人の手で顔を覆いかぶせれると思います。もう自分たちからするともう恐竜とかに思いっきり手を近づけられると
思ってください。めちゃくちゃ怖いですよね。犬をギュッと捕まえたり抱きしめたりしないでください。ね、ワンちゃん好きな人やっぱりギュッと抱きしめたりモフモフってしたいと思うんですけども、ちょっと気持ちを抑えていただいてお願いします。犬の目をずっと見つめないでください。ワンちゃんのが目を見つめるときはですね、敵意を表す行動です。お、ワンちゃんの近くで大きな声を出さないでください。急に大きい声を出されビクッと怖がってしまう子もいます。顔を押さえつけてキスをしないでください。もうどうしようもなくなっちゃったときにワンちゃん噛んでくることもありますので、犬から近づいてきてくれるのを待つ。犬に対して横向きもしくは背中を向ける。まずワンちゃんが近づいてくれるまで待ちましょう。で、触るときは体の側面や背中や肩のあたりから撫でてあげてください。ワンちゃんに対して背中を向けるのは敵意がない、あなたとは喧嘩しないよということを伝える意味になります。近づいてきてくれたらおやつをあげてみましょう。ワンちゃんの方におやつをまず転がしてもらいます。で、それを食べてくれたらちょっとずつ自分の方におやつを床に置いてください。で、最終的にちょっと近づいてきてくれるな、おやつを手のひらに乗せた状態であげてみてください。多分つまんであげると指ごとパクッと食べられます。手のひらであげてペロッと舐め取ってくれるようにしてみてください。で、その食べるときにうわっと、あ、舐められたとかって手を引いてしまうとワンちゃんはわっ、おやつ取られる、早く食べなと思ってその手ごとパクッといっちゃうこともあります。なのでゆっくり出してあげて食べるのを待ってから手を引くようにしてみてください。それではこの後実際にワンちゃんと触れ合っていってもらいたいと思います。猫ワン。寒い日や雨の日、車のエンジンルームに猫が入っていることが。そのままエンジンをかけると車も猫も大変な事態になります。ボンネットを叩いてチェックだけだと大きな音に驚いて猫は身を固めてさらに隠れてしまいます。ボンネットを開けて猫がいないかチェック。同時にウィンドウォッシャー液やブレーキ液、バッテリー液やエンジンオイルなどの量のチェックもできますね。ほんの30秒の手間で車も小さな命も守れます。これでよし。国道56号沿い伊予郡正木町神村動物病院は猫ワンを応援しています。皆さん右手でも左手でもどちらでもいいです。前に手を出して、じゃあ近くにおやつ置いていきますので、そのまま置いたままでいてください。で、おやつ食べてるように見えてますが、実は皆さんの匂いも置いていきます。もし怖いっていう方は手を引いておいてください。あの上のやつ食べても大丈夫だよっていう方だけ手を伸ばしておいてます。大丈夫ですか？ちょっと手汚れちゃいますが、ね、向こうでたまにラッキーだから。お、ちっちゃいお手手でも上手に食べれた。じゃじゃん。名前覚えてもらえるね。はい、はい。じゃあ、一つずつおやつもう一回渡していきますので、この肩のあたりとか頭じゃなくて側面の方を触って言ってあげてください。名前も呼んであげて大丈夫ですよ。ランちゃんです。よいしょ。よしよしよし。
てとかおやつをかけていくんですが、最初は意味が分かりやすいようにおやつをこう動くんだよこう動くんだよって教えてあげる意味で動かしてあげます。でゴロンは鼻先を、まあ、どっちでもいいんですが横に向けると仰向けに、まあ、この子は練習してるのでスムーズにできるんですけど、初めてするワンちゃんはちょっと時間がかかるかもしれません。横にするとゴローンとなってそのまま横に動かすと回転してくれます。めっちゃ飛ぶよ。はい、行こう。ゴロンゴロン、よいしょ、頑張れ、もうちょっと、そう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 、頑張れ頑張れ頑張れ、よもうちょっと、惜しかったね、惜しかった惜しかった。まずダウン、そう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 。でそこから見えちゃった。食べられないように。ダウン、ゴロン、ゴロン、よいしょ、できた。握っといてください。はい、タッチ。よいしょ。はい、やってみたい人います。はい、お兄ちゃんできるかな。頑張れ。ハイタッチ。もうちょっと低く。なんちゃん足短いけどもうちょっと低く。そうそう。でイエイって言ってあげて。そう。重たいね。そう、意外に動きます。シュッと。くれるんでしょ、早くちょうだいよ。すごい、さすが回すという技に。ちょっとね、こっちがこう食べられないようにこれここに持ってるんだよって分かるとちょうだいちょうだいってなるので、何気にここに挟んで、はい、ありがとう。で、あげる。では、コツですかね。はい、やってみたい。どうぞお姉さん。はい、タッチ。よいしょ。犬や猫、フェレット、ウサギ、ハムスター、小鳥など心配事は何でもご相談ください。一緒に解決していきましょう。一色動物病院。持つお子様へ、ケローグループで IT を学びませんか？建築家にだってなれるかも。夢を広げるケローグループ。松山市上高野町のタンポポペットクリニックです。タンポポペットクリニックでは往診にも力を入れております。ワンちゃん、猫ちゃんを病院に連れて行くのが大変な時は私が往診します。お気軽にお電話ください。犬に分かりやすく優しく教えるためにはおやつ使っていった方が理解しやすいです。もちろん日本語って通じない、家に犬には通じません。雰囲気とかは伝わるかもしれないですけど日本語は通じてないです。だからお座りよお座りよってどれだけ言っても
人間が思い描いてるお尻を下につけるお座りって伝わってるかっていうと伝わってないです。伝わってほしいですけどね。なのでおやつをこういうふうに上に上げると頭が上がってお尻が下がります。まあ今もうお座りしちゃってるんですが、これでお座り、お尻がついた時に偉いねっておやつをあげると、あ、お尻つけたらおやつがもらえる、いいことがあるんだなって、もう一回お尻つけようかな、どんどんお尻つけたいなっていうふうに犬に思わせるようにしていきます。で、それがどんどん繰り返すようになったら、じゃあお尻をつけることにお座りっていう言葉を載せていきます。で、あ、これいつもこの言葉、この動きの前に何か言われてるな、いつも同じこと言われてるなっていう風な感じでお座りっていう音を覚えていきます。なので言葉を覚えるというか音を覚えるっていう感覚ですかね。で、ここから伏せですね。次はおやつを下にゆっくり持っていってダウン。この子は英語で教えてるのでシットとダウンで教えてます。で、おやつを下げることによって お座りの状態から上半身が下がるので伏せるようになりました。で、この子はもう分かってるのでスムーズにできるんですが、あの知らない子はあの最初からこの形にはならないかもしれないんですけど、とにかくゆっくりおやつを下ろして下に上げるっていうのを何度か繰り返してると、あ、この姿勢なのかな、これかなというふうに考えてくれれば、そこをこう褒めていくっていうふうに教えていきます。で、おまけとしてゴローンって転がる。よいしょ。で、これもおやつの私の動かし方を見てもらったらいいんですけど、まずお座りさせます、伏せさせます。このまま、犬から見て右のほっぺにおやつを持ってきます。するとゴロリンと右のほっぺにおやつを持ってきます。ゴロリンって転がします。で、まあ、これもこの子はもう分かってるのでああいうふうにすぐするんですけど、初めての子は多分なんでこんな飛びにくいところにおやつ持っていくんよっていう姿勢をすると思うんですけど、それをどんどん褒めていくことによって、あ、こういう姿勢、こういう姿勢をすればもらえるのかなってちょっとずつ分かっていって、寝た時にわすごいねって褒めてあげると、あ、寝たのが正解だったんだっていうふうにコミュニケーション取りながらね教えていきます。立って呼吸をしてもらいたいと思います。まずこの基本のお座りですね、もう人が離れても大丈夫なようにとても訓練されてます。続いて伏せです。伏せはですね、このようにもさっと、さすがチェルシーさんです。続いて立ってです。めちゃくちゃサッと立ちます。続いて人の左について歩くヒールという技を披露してもらいたいと思います。ぴったりくっついて歩いてます。もうチェルシーさんは訓練をするのが大好きなので、もう。緊張してます。いっぱい見よるね、人が。ちょっと緊張もしてますけど。こんにちは。様子今日いかがでしたか？そうですね、もう
すごく真剣に聞いてくれてたので、ちょっと子供も本気で欲しいのかなっていうのは伝わってきました。買うときに大事にしたいことってどんなことですか？はい、そうですね、やっぱり家族の一員として家の中で一緒に過ごすので、買う前に家の中を整えたり、旅行とか土日今まで出かけてたのはどうするかとか、そういうのをまず話し合ってから買いたいなとは思ってます。あ、最近甘がみが歯が生え揃ってきちゃったので痛いっていうのが問題ですね。手とか傷ついてますか？ちょっと、はい、傷だらけになっちゃいました。ちょっと見にくいんですけど。これから何かこう気をつけていこうとか、しつけの面でありますか？今日挨拶のことをすごくお勉強させてもらったので、自分のワンちゃんだけじゃなくて、お散歩で会ったワンちゃんとかにもなんかうまく挨拶できたらいいなと思います。今犬長生きの子は20年生きます。20年後自分が飼い続けることができるかどうか、犬ってどういう生き物なんだろうか、自分犬飼うには何準備したらいいだろうか、そういったことを事前によく考えていただくこと非常に重要だと思います。そのためにこういったイベントいろいろさせていただいておりますので、よかったらご活用いただければと思います。毎月の第1日曜日に、犬のしつけ方教室というよりは飼い主さんを対象としたしつけ方の教室をさせていただいたりもしています。あとこちらから譲渡してお渡ししたワンちゃんに関しては、毎月第3土曜日に一緒に参加していただける、しつけ方の教室なんかもやらせていただいています。あとは今回みたいにある種突発でもないですけれども単発イベントで何回かさせていただいたりもしています。自分の家族、自分のお子さんと同じように義務教育受けさせるつもりで、早いうちにしつけをしてあげたらええのかなと思います。最初の段階で噛むのは良くないこと、人間の手はもっと優しいものだから大事にしてあげてくださいっていうことをちゃんと教えとってあげたら、そういったトラブルには発展しにくくなると思います。自分のお子さんに教育受けさせるのと同じように、家族であるワンちゃんにもしつけをしてあげたらいいのかなと思います。飼い主のいない猫に餌を与えるだけでは猫を救っていることにはなりません。餌を与えて栄養状態が良くなれば不幸な子猫が多数生まれます。不妊去勢手術を考えましょう。手術をすることで多くの病気を防ぐことにつながります。伊予郡戸部町リバーサイドショッピングセンター内戸部ペットクリニックは猫ワンを応援しています。松山市山越6丁目のトリミングドッグディーバです。あなたのアイドルを素敵に輝かせます。心を込めてトリミングいたしますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。待ってます。ペットは飼い主さんだけが頼りです。飼う前には最後まで責任が取れるかしっかり考えましょう。年をとって介護が必要になっても、息を引き取るまで愛情を持って飼いましょう。旧国道196号沿い、伊予北条駅より車で3分、松山市北条辻松山北条動物クリニックは猫ワンを応援しています。猫ワン、そろそろお別れだよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。また見てね。